業配信夢あるわ。なるっつってるよ、ほら。いや、わかんない。なるの、ならないの。わからん。なるの、ならないの。電気代と部屋代の一部、ん？一部だけな、無知かい。あ、そうなの？ FX に入れた金は経費にならないの？元金は。あ、そう。え、じゃあパチンコでさ、なんか入れてるじゃん。1万、2万と。あれは経費になるの？配信でほら、コマイクやってるじゃん。1、2万とかさ。あれは経費になる？ならない、なる？どっち？なるの、ならないの？なるわけない？どっちなんだろうね、企画用のお金で。なるんじゃないの？まあ、俺はどう申告してるかちょっと言いません。はい。いいですか。じゃあ、次のニュースいきます。ガチャガチャはさ、だから、あ、でも、領収書か、そっか、あ、でも、配信で映ってる部分は経費になると思うけどね。ならんかな。領収書必要、領収書か。じゃ、次のニュースいきますね。次が、せいさんですね。せいさんが、まあ、今日の昼の部は、ちょっと放送お休みです。健康診断行くんだって。だから、なんか生命保険入るらしい、せいさん。会社の。だからそのために、まあ、健康診断受けに行くために、健康診断行きました。はい。生命保険入るためにやらなきゃいけないらしいね。だから、せいさん殺せば、生命保険降りてくるんだよ。そういう話だよね。せいさんの奥さんとか。せいさんの息子さんとかがさ、わからないように殺したら。でも、生命保険でなんでせいさん入るんだろうね。なんか、あるのかな？経費になるってこと？俺は生命保険なんて入らないね。だって、残す人いないんだもん。まだね。佐藤さんちゃんと結婚したらね、入ってもいいけど。てか俺生命保険入れるの？ 163 キロあって、まだ29歳だけど。入れる？無理。あ、そう。入ろうかな、生命保険。ねえ。入った方がいいよね。え、生命保険って1年に、じゃあ1ヶ月にいくらくらいかかる？じゃあ教えて、リスナーさん。1万、2万するの？そんな高いの？え？じゃあ1ヶ月だよ。3000、4000じゃないの？そんな高いの？マジかよ。ちょ、1時までなんでね、ちょっと巻きでいきます。はい。じゃ、次のニュースいきますね。次がね、あ、サプリくんが久しぶりにニコ生で復活したそうです。元気そうなサプリくん。発見されたということで、おかえりサプリくん。これかな。じゃあは、サプリくんです。でもサプリくんさ、なんかいいお家に住んでるね。お金に困ってないのかな。ね、
今、ニコ生と TikTok の方を交互にやりながら放送してるね。うん。で、ツイキャスとフワッチが A 版なんだよ。ただ、やっぱフワッチの方は未練があって、2年おきに、なんか、解除してくださいっていう申請書を送るらしい。送る予定。俺はもうサプリくん、今の経済状況はもう無理なんじゃないかな。そのうちね、崩れていくと思うけどね。なんかいい生活してるけど。ね。さすがに。でも TikTok で人気出そうな気するな。TikTok で。ね、やっぱ顔がいいじゃん。で、ちょっと、プリンス荒野に似てるじゃん。ただ TikTok 人気出そう。そこでまた復活しそうな気がするな。ニコ生はないと思うけど。ねえ。やっぱ顔イケてるだけでね、女はやってくるからな。かっこいいし。ただメンヘラだからね、そこら辺だけだよね。男も結局顔なんだよね。そうなんだよね。顔なんだよね。はい。なんでバンになって AV 流したんだよ。あんあんって。無修正の。バカだよね。一度鉄踏んだ、二度鉄踏んだんだよ。バカだよね。次がね、あ、金梅さんが久しぶりに配信をやったそうですね。病院からだね、でもね。病院からのラジオ放送みたいな。個室に入ってます。これですね、金ちゃんの放送内容、こんな感じ、うん。ラジオ放送でやってました。で、暴れちゃったらしくて、拘束具つけられて、身動き取れなかったらしいね。相当暴れたらしい。ガチガチに拘束具をつけられて、もうほんと精神患者者を護送するみたいな格好をさせられたらしいね。はい。で、お腹が今現在痛いらしいね。うん、まあでも放送ができるほど元気の、放送ができるほど、まあ、元気が戻ってるけど、まあ体調は悪いっちゃ悪い。うん、なんで暴れたかっていうと帰ろうとしたから、それで暴れちゃったらしいね。火曜くらいには退院だって。ってことは、まだまだだね。今日だって金曜でしょ？土日月か。5日間あるね。長いね。1週間ぐらいか。なんで来た？いや、だから、体調悪くて救急車呼んで運ばれたんだよ。ね。で、その結果、まあ、入院してるって形だから。あ、そうか、痛いから触るなってことで言って拘束着か。1泊25,000円？まあ、個室だからね、それぐらいするか。でも高いね。1泊25,000円は。恐ろしくない？ 25,000円だよ。なんか脳症出てるみたいな発言が飛び交ってるらしい。実際脳症かどうかわかんないけど、その脳症というふうなリスクは高いらしいよ。まあそんな感じです。はい。でも入院するとさ、それぐらいかかるんだね。やっぱ生命保険入っとくか。うん。1、2万ぐらい払っとかないとね。入院した時さ、ね、自腹で切られないよ、はっきり言うけど。損する？いや、損しても、いざっていう時が大事じゃない？うん。え、生命保険と他になんか保険あったっけ？体に対して。生命保険だけだよね。
あ、がん保険か。がん保険、いや、がん保険、医療保険？いろんな保険があるんだね。もう全部入っとくか。ね、絶対全部入っといた方がいいじゃん。え、保険に入ってりゃ個室料金とかね、出るでしょ？出るよね、保険。控除されんの？出ないの？ケチだね。あ、そう。まあ、入る気ないんですけど。じゃあ、次行きます。次が、あ、ちょっとね、本タイトル、こまごまとしたものがいっぱい入っているんで、もう本タイトル入ります。その本タイトル言ってる最中にね、ちょうどいい時間になるんで。はい。じゃあ行きます。とある配信者が、同棲？なんとあの配信者とあの配信者が、同棲しました！その人たちの名前はなんと、なんだ！ナイス700ナイスと、アイテムください。よろしくお願いします。はい。ゆうかちゃんここだけナイス。ありがとう。いいですか？ナイス。700ナイス。ありがとう。700ナイス。お願いします。ああ、早く言いたい。うん。早く言わせてほしい。ゆうかちゃん、ありがとう。5発。有料アイテム。マジで嬉しい。ドンチキ。いや、だから、まあ、その人たちの同棲と、あとね、細かい内容も入ってるんだよ。それも紹介していきたいと思います。喧嘩とかあったらしいからね、昨日。男の取り合いで。そういった話もね、ちょっとしたいというか、もう電話させてほしい。もう時間ないから、Wi-Fi しか俺電話できないんだよ。携帯1個しかないから。ゆうかちゃん、ご発投げナイスー！ウルトラダンチキナイスー！ありがとうございますー！バック投げナイス。企画はどうした？企画は長野県を見て回るんだよ。一緒に今から市役所行こう。企画、俺の懐かしい長野の散歩旅です。10個ナイス！10個ナイス！ 10×5 ナイス。はい。いや、往復するよ。ちょっと、ね、市役所の方に行って、10×5 ナイス、マジナイス。いやー、でもね、正直言うとさ、まあ、企画でいろいろ頑張ってるけど、まあ、はっきり言うけど、まあ、そんな応援されてないんだよね。だから、ちょっとやる気、薄っちゃうよね、やる気が。別にナイスも増えないし。ええー。だからもうやる気がなくなっちゃったよ、もう。どうでもいいかなって。諦めずに頑張れよ！ありがとう、ゆうちゃん、ゆうかちゃん、頑張るわ。でもゆうかちゃんばっか投げてる。ゆうかちゃんありがとうね、本当に。ええー。ありがとうございます。ちょ、700ナイスいかない？ちょっと、早くしてよ、もう。無料で見てるんだから。ナイスぐらいポチッと押してよ、匿名だから。匿名で無料でポンと押してよ。ねえ、右下に拍手ボタンがあるんでね。これを押すと、ね、黄色に変わります。ええ、すると俺にナイスというね、表示が出るんで。押してください。
誰に押したとかもいらないんでね。NG ぶち込みます。関連なんで、消えろ。誰々に押しましたなんて、いちいち報告いらないから。気色悪いんだよ。黙ってるよ、その自己主張は。な。気持ち悪い。押してくれる人だけに頼んでるんだから。ナイスいいですか？押してください。お前が一番気色悪いのに見てるお前が一番気色悪いけどね。気色悪いな、一番気色悪いなと思って放送見てんでしょ。気色悪いよ、お前が一番。消えろ。じゃ、ナイスお願いします。はい。言い訳でいいから、怖いもの見たさとか、ねえ。見に来るな。ちょっといいですか。ねえ、もう700早く押してよ、もう。じゃあもういいわ、500で。500で手打つわ。早く押しても500ナイスで。あれからやっぱり、教育しなきゃいけないのかな。ね、もうちょっとコメント欄とか、その人をちょっとダラダラさせすぎたかもしんない。自由にさせたというか。そろそろ縛り付けないといけないかもしんないね。弾圧しないと。だから、まあ、ブロックも積極的にやってた方がいいかもしんない。俺ブロックするって言ってやってないんだよ。でも、もういいかな。なんか、言うこと聞かないし、もう、そんな、やつを、なんか、したって、もう、しゃあないじゃん。ね。だから、もう、そんなやつは削除した方がいいと思う。あまり怒らないで。いやー、もう、怒りたくなりますよ。ねえ。ゴミばっか多いからさ。言うこと聞かないから、もう、弾圧する、よね。ねえ。でも削除でいいんじゃないかな、サクッと。で、関連でしかも。みんなさ、関連の方に入れてるじゃん。だから俺も関連にしてるんだよ、ちなみに。だからブロックしたらもう見れなくなってるんだけど、しようとしてね。もうそういうのでいいんじゃないかな。今まで頑張って配信者が言える言葉だぞ、豚。今まで頑張ってきたがこれがあるんだよ、カス。ちょ、ナイスいいこれ、あと91人。押してってよ。フォローありがとう、カスピーさん。いける？だから今から外出る、だから俺が今、ちょっと本人電話しなきゃいけないんで、コーナー的に。早くしてよ、もう。電話のコーナーすぎるじゃん。マジ空気読めないよね、リスナーさん。早く押してよ。マジで。とんでもない応援する豚さん、ありがとう。お前の都合なんて押し付けるな。もう NG。もう邪魔だな、こんなやつ。いや、500ないっすね。早く押してもらっていいですか？なんて言うんだろう。マジね、3000人いて押さないっていう、その意識、気色悪いなと思うね。お前、お前消えろ。俺の中に来なくていい。いらねえよ、お前みたいなやつは。そこの中にいる屍ね。お前に言ってんだよ。ナイスも押さないで、ね。じっとこっち見てくんな、お前。うせろよ。お前みたいな鹿はいらないんだよ。はっきり言うけど。邪魔なんだよ。ナイスも押さない。無料だけで見てるね。このケチンボ野郎は。そうだろ？邪魔なんだよ。
ナイスぐらい押してくれたっていいよね、優しさがあったら。あ、キョパルちゃん見れたから放送お礼としてナイス無料だから匿名だから押すねって。普通なるのが普通でしょ？それがならないんでしょ？お前将来終わってるわ、マジで。腐った仕事でもやってろ、お前。なあ、一生平だ、お前。平社員。間違いないね。あと16人ね。もう早くしてよ。俺が悪かったから、もうしてよ。時間ないって。なんかやるの、これ。もう早く押してよ。はい、来た500ナイス。遅いんだよ、お前。さっさと押せよ。とある配信者が同棲。その人の名前はなんと。なんとこの方々ですね。たくまくんとキャリーちゃんです。たくまくんとキャリーちゃんが同棲しました。段ボールがね、大量に届いたそうですね。たくまくんのツイートにて、閲覧ボックス全部俺のとこに来たぞと、今日からキャリーちゃんと同棲スタートと書いてます。たくさん来たね、これね、荷物がすごいね。これ段ボール5つぐらいあるかな。でキャリーボックスでしょ、パンパンだね。で、同棲って書いてんじゃん。で、あとね、キャリーちゃん、昨日、まゆちゃんと言い合いしてました。なんか、話の論点として、ひよこんとまゆちゃんがコラボ配信しようとしたんだって。で、まゆちゃんが、キャリーちゃんが友達なのに、ね？どうして私が好きなひよこんとコラボできるの？ありえないってことで、昨日話し合いしていたって感じです。流れ的にはまゆちゃんが勝ってました。はい。話の内容とかじゃなくて、そのリスナーさんの囲い力でね。で、キャリーちゃん自身は、じゃあ私がクラウン君とコラボしたら嫌でしょって言ったら別にいいよっていうふうに返されたりとかしてたりとかね。仕事だからそういうのは全然 OK っていうことらしいですね。そうなの？いや、シンプルに、まゆちゃんはキャリーちゃんを下に見てるから、クラン君とキャリーちゃんコラボしててもエッチにならないっていうふうに思ってる。それがあるからこその言える発言だと思う。うん、もしこれがさ、まあ誰だろうな。まあ、クラン君と可愛い女の子とのコラボだったら、まゆちゃん嫉妬するんじゃないかなと俺は思った。見てて。クラン君がキャリーちゃん抱くわけないっていうのを高くくってる自信があるんだよ。だから、キャリーちゃんとコラボできるって感じだよ。でも仕事だから割り切れるって言ってるから、できるんじゃない？でもさ、好きな人の、ね、男の人と一緒にコラボ、二人っきりのコラボをされ、友達にやられると、ちょっとショックだけどね。仕事だと言っても。俺、まゆちゃん別に嫌いじゃないし、ヘイト向けるつもりはないけど、ありえないと思う。シンプルに。俺が佐藤さちゃんのことが好きで、それでゼロワンとデートしてるんでしょ？もうちょっと、うわ、ないわってなるよね。その好きだっていうに打ち明けている人がもしやってたら。違う？それを好きっていうに分かっておきながらね。で、自分はクラウン君っていう男がいるからさ、そもそも、まあ、約束自体はまだして、なんか約束みたいなことは言ったけど、日時も日程も決まってないらしい。だからギャーギャーそこで騒いでるキャリーも悪いって言ってたね。まあでも、いいんじゃない？
でも二人っきりやだね。キャリーちゃんに一緒に三人でコラボしようとか言ってあげればよかったのに。うん。あ、電話するか。時間ないけど。もう過ぎちゃったよ。お前らが内臓押すの遅いから。とっとと押せよ！押せな、ほんとに。貸すかよ。誰だっけ？これか。ナイスやってる？俺ナイス一人でやってんだよ。誘導されずに。わかる？みんなさ、ナイス誰々流してあげてって言って、俺はさ、孤独にやってんだよ。逆に押してほしいね。誘導されてるやつより。誰々ナイスを押してあげてねって。キャリーちゃん出ない。エッチしてるわ。誘導ナイス強いよ。だからもう諦めたもんね、今月は。あ、ナイス無理だなと思って。あと、キャリーちゃん、生理来たらしいよ。だからヒヨコンとの子供は、できてないってことでいいですかね。生理来ちゃったらしい。違う？ゼラワンが政治にナイス誘導してる？だからそれは恩があるからでしょ？別にいいじゃん。だから俺はその誘導しているという部分に関して、じゃあ一人でやってるっていう部分の同情でナイスもらうんだよ。それしか対抗のやり方がないよね。うん。ゼロワンは政治にいっぱいアイテム投げてもらったから恩があるわけじゃん。だからゼロワンは政治にナイス誘導するわけでしょ。だから俺ができることってもう一人で孤独にナイスくださいって言ってるっていうことの同情でしかナイスもらえないよ。だって仲のいい友達いないんだもんね。みんな違う方のナイス誘導するからさ、俺もう孤立してるよね。違うかな。だから対抗策としてそれしかできないよね、俺は。花屋はだって誰かにあげてたでしょ。誰だっけ、タコシにあげてなかった？うん。だから俺いないよ。だからナイスやってくださいって言ってくれるの。だからたまに電話したらイキリストがね、間嫌いな人、ナイスとか言ってくれる。だから、イキリストだけだね。イキちゃんだけです。ナイスをくれるのは、たまにね。嫌われている豚？うん。花屋さん、パルちゃんにも誘導してた？あ、そう？じゃあ、花屋とイキちゃんだけ、麻雀仲間だけかよ、おい。麻雀仲間だけだよ、これ。嬉しいね。友達ってのは大事だね、これ。セイジ VS 養分か？いや、正直言って今月はセイジが取るでしょ。配信時間長いし、で、ナイスも、だってもう、あれじゃん。1500ナイス、2000ナイス余裕でいくでしょ、毎日。で、今、養分は、誰とも関わらないみたいなスタンスじゃん。無理だと思うよ、養分は。追いつけないんじゃない？うん。誕生日でまくれる？一回だけじゃ無理なんじゃない？まあ、5000ナイスぐらい集まればいけるかもしんないけど、5000も集まんないっしょ。どうなんだろうね。さあ、どれぐらいだ、これ。ちょっと見てみるわ。
だから、養分 VS 政治だけど、政治が勝つと思うよ。うん、もう、だって1000ぐらい差あるじゃん。ああ、でも誕生日で一回まくれるな。誕生日で一回まくって、その後また政治さんが、やっぱ無理じゃない？一回だけじゃない？だから、養分誕生日を5回やらなきゃいけないね。うん。5回。そしたら勝てるかも。無理ちゃうかな、それ。だと思うよ。いや、別にナイスはね、どう取り方でもいいんじゃない？だってそれで押してもらえるっていうのは自分の実力だから、俺はナイスに関してどんな手段使ってもナイスを稼ぐ人はいいと思うよ。うん。ありだと思う、全然。ナイスの誘導も俺は別にそういう風に言ったけれど、別にありだと思うよ。その人の人脈で掴み取ったものなんだから。だから、その他の人ができるかってできないしね。うん。いいと思うけどね。そんなこと言ったらみんなナイスに誘導してもらってるよ。俺だってそうだし。みんなそうだし。だからもう、そんなもんナイスの誘導がどうだって言ってもね、しゃあないよね。うん。なら、ヘイト向け発言すんな、ブタ。は？あのさ、ナイスの、俺の前提の話は、ナイスという、ね、誘導してもらえない、今、ね、支援なしの孤立豚なんだよ。じゃあどうやってナイスをしてもらえるかって言ったら、ナイス、ね、支援誰もしてもらってなくて寂しい豚だから、ナイスをしてくださいって言って、何が悪いんだよ。はい。あ、すぐ出ます。はい。すいません。あった。出るかじゃあ、うん。忘れ物ない？優しくてありがとう。今日怒鳴ったのにごめんね。うん。忘れ物はないです。怒鳴ってごめんね。イライラしてごめんね。イライラしてくれる？嬉しい。ナイスをしてね、ナイス。雨降ってるわ。どうすんのこれ。もう、マイナンバーカード後でいいか。じゃあ、電話だけ取るわ。ああ。そっちの方がいいでしょう。間違いなく。そうするか。こっちが2階だよ、2階。これドンキーで買ったカバン。もう2年ぐらい使ってる。チェックアウトします。料金払ってるからね。領収書も入れて、もう払うお金ないやつ。ご利用ありがとうございます。
あーもうちょっと、あー階段で降りるか、エレベーターで降りたいけど、あーもうしんどいわ。ちょ雨降ってたらタクシーで行くわもうね。長野いいね、行ってみたい。マジで何もない、うん、ポーカーないからね、何もないよ。うわー雨降ってるわ、タクシー乗る、ちょっとごめん濡れるわ。めっちゃ降ってる、濡れるわ。いや降って降ってる、いやなんかね冷たくない。あ、チンソーか。俺スキップできるよ、陸上部で習ったからね、スキップ全然できる。やってみるって見えないじゃん、やってて。どうやって見せるのこれ、広場じゃないと見せれないよ。早く用事済ませて帰ろう、とっとと帰ろう。もうご飯食ってさ、そば食って帰ろうよ。長野県あんま痛くないんだよ、知ってるやついると。俺ね長野県で育ってはないんだよ、長野県で働いてたんだよ2年ぐらい。親戚のおじさんとかばったりだったらやばいから。結構俺そのしでかしてるんだよね長野では、だからあんま長居したくないんだよ。目立つから、長野県ってコミュニティがあるからさ、すぐさ、連絡入っちゃうから。追いかけ回されちゃうよね。怖いじゃん。いや、自意識過剰じゃなくて本当にマジなんだよ。俺まああんま言いたくないけど狙われてるんだよ、糖質じゃなくての、本当にあることしでかして。あんま長野にいられないんだよ。だからもう今日着いてから今までずっと後ろ振り向いてる、見られてるんじゃないかなって。あんま大きな声で言えないけどね。気をつけなきゃいけないわねえ、今指さしてたよね、
ちなみに長野県が有名なのはあの蕎麦だからね、信州蕎麦美味しいよ。おやきね、うん、雨降ってるよ。何言ってんだよ、嘘つくなよ。今スーツケース持ってた人大丈夫かな。心配だよね。めっちゃ乗るわ。ちょっと待っててね。よいしょ。お願いします。今度はこの住民になるんですか。何のお話ですか。お仕事のこっち来たんですか。あ、そうですね、仕事でこっち来て、いろいろ資料を取りに来ました。もともと長野には住んでたんですよ。あ、そうです。でビジネスで、はい、4ヶ月ぐらいでまたこの事務所を辞めるということなんです。で、まあフリーの状態が続いたんですけど、まあ今トゥイングルコーポレーションってことでやってるんですけど、まああの浅草で修行させてもらったりとかいろいろしてました。本当に浅草で路上でチラシ配ったりとかして、本当にすごい街じゃないですか浅草って。大変だよね、いろいろと。いたのがあの上半身裸でずっと練り歩いてるおじさんで、人力車をせき止めてるおじさんで、はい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 、アラと雪の女王見たか、ちょっと嘘だろおい、アラと雪の女王がよみたいなストーリーを、で乗ってるこの女子大生にずっと説明して、はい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 、あとあの夏場ですね、うん、活発な街を作りますみたいな助けをかけたおじさんが熱中症で倒れてたんですよ。ああね、お前が倒れたらあかんやろとか、まあ、そんなまあ面白い街でそのおじさんに負けんようにいろいろ頑張って、でまあ今こうやってねトゥイングルコーポレーションという事務所をやっておりましてですね、今年のツアーも控えておりましてですね、ここからまた頑張っていきたいということでございまして、まあ上げ出すのいろいろ作りたいんですけど、自己紹介のまたでございます。ありがとうございました。急に終わったわ。いや、最近ね、寝るとね、なんか首が締まってる感じがするんだよ。太りすぎたね、ちょっとね。苦しいんだよ、今。マジで横になるじゃん。俺の場合、なんかね、頭浮くんだよ。枕なしだと。意味わかる？だから、脂肪が突っかかって、首が浮いた状態で寝ちゃうんだよ。こう寝転がるじゃん、布団につかないね、布団の地面に、頭の後頭部が。だから枕とかはマジ必須なんだよね。なかったら肩めっちゃこくんだよね、首とか。マジで。だから俺基本ね、枕を三重にして寝てるんだけど、それじゃあちょっと寝心地が悪いから、さらにその上に布団かけちゃうから、うん、で布団をかけてようやく寝れるって感じ。だからもう本当にね、新幹線の後ろに下げる感覚で寝てる。寝カフェのリクライニング椅子みたいな感じ、ああいう感じで寝てるね。だから多分お前らが俺を初めて寝てる時を見た瞬間に起きてるのかなと思っちゃう。そんな角度で寝てる俺は。
起きてるのってちょっと怖いかもね。お人形さんみたいな形だね。そこ遠いんですよね。どこにあるんだろう。長野から遠いんだよね。遠いんだよ。で善光寺も遠い。俺だって長野駅にいないんだもん。地方だもん。長野駅じゃないんだよ。あの長野駅とこの地方めっちゃ遠いからね。ちょっと離れてるんだよ。クソデブね、お前らって言われたくないって、そんなこと言う関係なくない？デブだろうがなんだろうが。デブはお前らって言っちゃいけないの。体調悪いな、すごく。お腹空いてない。なんかとりあえず息をしたい。すっごい息がさしづらい、息苦しい。息苦しいんだよ。首がさ、なんかに脂肪で突っかかってる感じがあってしんどい。しんどいわ。どうすればいけるのかな。あ、もう着いたわ。さすがに市役所の中で放送できないからね。もう終わろっかな放送。別に就職ください。はい、ありがとうございます。しよっかな。無理だもんな。携帯置いてもな。市役所したけどさ、まあいいや。もうじゃあ放送終わるわ。いけるわ。
パルパール、バイバイ。